はい、皆さんおはようございます。今日は7月6日ということで、1ヶ月1000キロ生活6日目やっていきたいと思います。今日はね、ちょっと事情がありまして、まあ事情っていうか普通に疲れてますね。まあ疲れてるっていうか、まあ起きてみたら、まあ普通に疲れてました。すげえ疲れてるわけじゃないけど、タリオ体力ゲージは今70ですね。70です。まああとね、用事があるんで、今日はねあまり時間がないです。早く走りに行かないとって感じですね。で、雨がね、めちゃめちゃすんごい、こんな中走れんのかよってぐらい雨が降ってますね。なんで、でもさ、わからないじゃないですか。めちゃめちゃすごい雨降ってるけど、走れるかどうかは走ってみないとわからない。だからね、走ってみようと思います。レッツゴー。いや、今日はかなり降られたな。若干ね、小雨になってきました。すげえ濡れましたよ。もうね、びっちょっちょ。なんかついてるし。イモムシくん。多分蝶の幼虫でしょうね。おい。僕の服から離れるんだ。まあ虫がダメな私でも、このぐらいは触れますよ。ちょっと逃がしてあげたいと思います。多分モンシロチョウかモンキチョウの幼虫でしょうね。美しい蝶になってください。グッバイ、イモムシくん。イモムシって英語でなんて言うんだろうね。ワームかな。はい、これ飲んで帰ろう。
はいはい、それではね、1ヶ月1000キロ生活6日目、7月6日の反省会をしていきたいと思います。今日はね、どんな日だったかっていうと、まあ朝はね疲れてましたよね。でもね、走ってね元気が出てきました。朝のゲージいくつだったっけ、70だったと思うけど、今はね80まで回復してきてますよ。体力ゲージ80、やはり走んない日よりね、走った日の方が全然元気が出ますね。若干おかしな現象かもしれませんが、そして用事がある、これ旅支度って書いてありますけど、私の旅支度ではありません、おばあちゃんの旅支度ですね。前の動画見てくださった方にはね、ちらっと言いましたが、おばあちゃんはね明日おじいちゃんに会いに旅に出るんですよ。なんでね、その旅支度をね手伝ってきました。私は上手にねおばあちゃんに服を着させましたよ。きっとねめちゃめちゃ元気に、まあ、気をつけて行ってきてねってよく言っといたんで、おじいちゃんのところまでね行けると思います。そして今日はね雨がすげえ日だったな。まあまあね雨が降ったよ。まあそんなの関係ねえってことで走りました。シャワーランを午前中と夜の2本走りましたね。ただこのそんなの関係ねえっていうのはあくまで体力的な話でありますんで、もしね皆さんシャワーランする方いたら、安全にはねもう極力気をつけてください。雨の時にはいろんな不測の事態が起きます。例えばね、まあ視界が悪くなったり、滑りやすくて転んでしまったりっていうね、その個人単位のこともありますし、あとはもう災害、増水して川が氾濫してしまうとか、倒木して道が通れなくなってしまうとか、そういうことがねもう近くで実際起きてますからね。どんなに走りたくても勇気を持ってやめるっていうのも手です。もしどうしても走る場合はね、私のように道をよく選んでね、安全な道を走るようにしてください。さてそんな感じですね。実際走った距離、今日はどうだったかっていうと、ちょっとね実際あんまり走れてはいないんですよね。普段と比べていつもは 32.2 キロ以上は走るっていうことでやっていますが、今日はね 24.3 キロメートルです。まあ今日はね時間を取れなかったんでしょうがないと思います。これで月間のトータルがね 199.8 キロになりました。あともうちょっとで200キロ。これ今のところいい感じって書いてあるけど、平均多分割っちゃってますね。このペースでいくと、あでも1日余裕があるな。7月は31日まであるんで、まだ全然大丈夫ですね。平均で割ったらこのペースでいけば1000キロは達成できると思います。まあさてね、今日はそんな感じなんですけれども、ちょっとねダイエットともランニングとも関係ないんで、チャンネルの趣旨とそぐわないかもしれませんがね、ちょっとおばあちゃんの話なんですけども、明日ねおじいちゃんに会いに行く旅に出るわけであります。まあさらっと話してますけど悲しいですよ。まあ悲しくないわけがないですよね。ただねこんなね悲しい気持ちを引きずって私がねぐったりしてても全然ねおばあちゃんは喜ばないんですよ。私はねぐったり旅をしてちゃいけないんですよ。まあこんな時ぐらい喪に服せよって意見があるのもわかるし、まあその気持ちもねとてもよくわかりますよ。大切な人がいなくなってしまったのに元気いっぱいってなんかね悲しくないみたいじゃないですか。でもねうちは違うんです。犬走り家は私が喪に服しておとなしくしてたらねおばあちゃんに怒られるんですよ。こんな時こそね私は元気いっぱい走り回んなきゃいけないんです。私がおとなしかったらおばあちゃんは絶対に悲しみます。だからねもしかしたら明日は本当に時間がないと思いますが、もし時間があったら私はねワンチャン走ってやろうと思います。もし走れるタイミングがあったとしたら、それはもうねおばあちゃんとのお別れが済んだ後でしょう。それを考えるとねすげえ悲しい気持ちになってきちゃいますけど、まあね一旦悲しい気持ちやね沈んだ気持ちになっちゃうんだよね。それはしょうがない。一旦その悲しい気持ちってのを受け入れてね乗り越えて、そしておばあちゃんに俺は元気だぜ、今日もこんなにめちゃめちゃ走ってんだっていうのをね見ていただきたいと思います。明日はグッバイおばあちゃんの日だ。はい、たったのコーナーなんですけど、これは1回目のシャワーランの時ですね。あの芋虫くんをどけた時にやっとねタッタを起動してないことに気づいたんです。なんでこれ最後のね2キロちょいの分だけ取りました。なんでね、うん、忘れないように気をつけたいと思います。はい、これはね夜走った2回目のシャワーランのやつなんですけど、まあ 8.1 キロ1時間ちょいなんで、まあこんなもんかなと思いますね。時速8キロ弱で走っています。まあ立ったね起動し忘れとか多いですけど、これね忘れちゃうとねやっぱり記録にも残らないし、これはね実際走ったぜっていう証明にもならないんで、まあねもう忘れないようにしたいと思います。なるべくね立ったの今月7月の記録も1000キロ以上走ったっていう記録を残したいんでね、うん、
忘れないようにやっていきたいと思います。それじゃあ今日はこんな感じ、おしまい。悪天候が続いていますんでね、皆さんもぜひ気をつけてランニングしてください。